良い前作のこの作品から聴いていただきました。ありがとうございます。今日はですね、私もね、朝は最近ね、ちょっとね、寒さも和らいでまいりましたから、起きるときね、ちょっと楽になりましたね。東京にいますと、西東京市の田無というところに僕は今移り住んでおりましてですね、亡き遠藤実先生ご夫妻のお墓の掃除をしたり、あとは6時ぐらいからね、夏そして冬関わらず行きますけど、冬の場合はね、もう6時そうですね、40分45分ぐらいにならないとね、うつ明るくなりませんから、まだ暗がりの中でお墓を掃除するんですけれどね、毎日そうですね、東京におりますと毎日行きます。で、夏の時期はね、またやぶかに刺されながら冬はまたね、もう墓石を雑巾でこうね拭きますけど、拭いてるそばから凍っちゃったりしますけどね、本当にまた四季を通じてね、季節もこうやってね、私自身が東京にいながら感じることがまたできるんですけれど、そんな日々を過ごさせていただきながら歌手としてやりますいただきまして、ただいまね、19年が次、そして今年20年目ということでございます。今年は9月の、30日、月曜日になります。最近はね、ご高齢の方が多いですから、あまり夜ね遅い時間というのはねお好きではないようでございますので、9月の30日月曜日をね、今年、東京の荻窪駅のすぐ近くにあります杉並公会堂というところでね、約5年ぶりにね、リサイタルを行います。おそらく予定では開演がね3時か3時半ぐらいになると思いますので、5時か5時半には終わりますのでですね、また皆さんぜひね、お出かけいただければ、もう暑くもなく寒くもない時期を選ばせていただきました。そしてお日がもうちょうど終わった頃でございますので、お出かけいただければと思っております。